お疲れ様です。お疲れ様です。今回は、帝国陸軍の縁の下の力持ちにして、将校と兵士の間に挟まれて苦労も絶えなかった現場の要の軍人である、下士官とその出世について解説していきたいと思います。下士官ってどんな軍人を指すの？一般に下士官というのは、軍隊における士官たる将校と、兵卒たる兵士との間に存在する階級で、帝国陸軍では下等士官、下士と呼称した時期もある。帝国陸軍における下士官の構成は変遷が多いんだが、曹長を筆頭に、一般的にも馴染みのある軍曹、そして伍長という三階層だった時期がわかりやすいと言えるだろう。伍三の軍曹等の下士官は、中隊における飛副、兵器の係や、連隊本部の事務助手、炊事班長、ラッパ長などの職務に従事した。この下士官は、将校と兵卒との間に挟まれながら、軍務をこなしつつ猛訓練を課せられる厳しい仕事であったが、野心旺盛な下士官が帝国陸軍に溢れている時代もあった。野心旺盛って下士官はどんな野心を持ってたの？陸軍将校兵の出世だ。下士官を養成することを目的に組織された陸軍共同団には、将来は師団長や陸軍大将、果ては参謀総長になるという大いなる野心を秘めて入団する青年も数多く、実際、この下士官を養成する陸軍共同団出身者から元帥や陸軍大将、陸軍中将などが輩出された時期もあった。まずはこの陸軍共同団を見ていこう。なお、当チャンネルのさらにマニアックな動画をアップしているメンバーシップにつきましては本動画の最後にご紹介をしております。陸軍共同団は上下士官の養成を目的として、大阪兵学寮などから共同隊が東京に移管されるなどして、東京にて陸軍省直属の教育機関として発足した。上下士官ってことは将校も養成してたの。この時期の陸軍共同団や陸軍士官学校の境界はかなり曖昧で、後年は下士官養成に特化する陸軍共同団にあっても、試験の点数で士官と下士官を振り分けたりするなど、即成教育ではあったが将校になる道も十分に保障されている機関だった。むしろ、早々期のある年度の陸軍共同団の卒業生のうち、下士官たる軍曹に任官したのは5人だけで、その他170名近くの卒業生は士官である少尉候補たる少尉志保に任官、9名は陸軍士官学校に入学と、そのほとんどが下士官ではなく将校の道を歩んでいる。陸軍共同団からはそれ以降も少尉候補が任官していったの。陸軍士官学校という士官養成の正規校や、そこに内部進学できる陸軍幼年学校が着々と整備されるに従い、陸軍共同団は下士官養成に特化していった。もっとも、陸軍共同団を卒業して軍曹などの下士官に任官しても、将校になる道が残っていた。それが、抜擢人事と、陸軍士官学校を受験するという二つのルートだ。軍隊というお堅い組織で抜擢人事なんて可能だったの。これがね、そもそも帝国陸軍で進級するには、一定の階級で定められた年限を務めて資格を得た上で階級を上っていく年功序列システムと、これは明治らしいといえば明治らしいんだが、上官の抜擢により作成される名簿で階級を上っていく抜擢システムの二つのルートがあった。そして、抜擢ルートはもちろん野放図に進級させることができるものではなく一定の規則に基づき運用されていたが、それを定めた陸軍武官進級条例においては、兵卒から、下士官たる伍長に上る抜擢人事、下士官たる総長から、将校たる少尉に上る抜擢人事が可能と定められていた。その抜擢人事に条件はなかったの。兵卒から下士官に抜擢する場合には陸軍共同団卒業と同等の学術能力、下士官から将校に抜擢する場合には陸軍士官学校卒業と同等の学術能力を要するとされたが、これには特例があり、それら学術能力を満たすか否かに関わらず、地位によるべしとの裁量的な文言で抜擢人事を認める特例があった。なぜわざわざそんな特例を設けたの？この時期、つまり日本国内で士族の内乱が頻発していた時期は、とにかく下士官や将校が不足していて、学術能力云々と言っていたら将校や下士官の補充が間に合わなかったらしい。従って、下士官たる総長であっても、仕事ぶりによっては少尉に任官するチャンスがあり、士官たる少尉に任官できれば、将軍を目指すこともできた。
このように特に帝国陸軍の早々期においては、陸軍共同弾頭を経てまずは下士官になるというコースが、出世という観点からすると相応に魅力的だった。その結果、士族だけでなく、伊藤博文の主導によって新たに設けられた特権階級である家族の指定も陸軍共同団を目指すなど、将来を約束されたコースとして認知されることとなった。陸軍共同団から陸軍大将に累進した人は存在するの？いる。例えば、元帥陸軍大将、関東軍司令官を務めた武藤信義は、佐賀藩士の次男として生まれ、一旦は佐賀師範学校に入学するも一年発起し、陸軍共同団に入団、当時は二等軍曹といったが後年の伍長に任官し、その後に陸軍士官学校に入学して陸軍少尉に任官、元帥府に列する大将まで上り詰めた。さらに、共同団出身の将軍として特筆すべきは、大東亜戦争開戦時の総理大臣である東条英機大将の夫君、東条英則だ。東条英則は盛岡藩士の嫡男として生まれ、明治維新後、陸軍共同団歩兵科に入団、西南戦争後に陸軍少尉に任官し、記念すべき陸軍大学校第一期生となり、並みいる同期生らを抑えて、陸軍大学校を首席で卒業した。出世ルートじゃないか。陸軍大学校の首席卒業は、本来は出世ルートだったが、長州伐に睨まれたという説や日露戦争での実戦指揮がつたなかったなど諸説あるものの、東条英則は実質的には陸軍少将までしか出世できず、名誉進級としてわずかの日数を残して陸軍中将となり、予備役編入となった。陸大主席なのに不遇だった東条英則の姿を見て、息子の東条英機は長州伐に憎悪を燃やしたという。東条英機は後年に陸軍大学校の教官になるんだが、教官兼試験官となった東条英機は、長州出身の受験生らを最新という面接の二次試験で徹底的に落とすという報復をしたとかしないとか、しかし、やがて陸軍共同団や下士官らの将校に通ずる道は閉ざされ始める。まず、辞儀によるべしとの裁量的な文言で抜擢人事を認める特例が廃止されてしまい、優秀な下士官を裁量的に将校に抜擢する人事が難しくなってしまった。その上に、陸軍共同団で下士官としての教育訓練を受けている優秀な生徒を陸軍士官学校に転校させる制度も廃止されてしまい、陸軍共同団の生徒は、将校を目指す場合、他の受験者と一緒になって陸軍士官学校の受験にチャレンジして合格を勝ち取る必要が生じた。下士官になるための教育訓練を共同団で受けながら陸軍士官学校の受験勉強って可能だったの。陸軍共同団での訓練の猛烈ぶりは有名で、普通の生徒なら難関である陸軍士官学校の受験勉強は難しかった。それでも、未来の陸軍大将を目指して将校任官を目指す特定の共同団生徒は、日の出から、訓練開始前までのわずかな時間を使って受験勉強に勤しみ、陸士受験を志す生徒らで日曜や祝日は外出して勉強会を開くなど、努力を重ねたそうだ。しかし、陸軍共同団での猛烈な訓練、さらには下士官としての軍務は陸軍士官学校の受験科目とほぼ連結しておらず、しかも、陸軍士官学校の受験科目は難関学校になるにつれてどんどん増えていったので、徐々に下士官から士官を目指す空気は退潮していった。陸軍士官学校の受験科目ってそんなに多かったの？牧歌的な少数科目の時代もあったんだが、次第に増加し、大数学、平面幾何学、物理、化学、地理、図学、歴史、和漢学といった熾烈な受験競争環境が整えられていった。それに伴い、将校になるチャンスがますます減っていったことも影響して、陸軍共同団の入団希望者や、下士官任官を希望する兵卒が減っていってしまった。給料とか他の要素で下士官の魅力を高める措置を陸軍は講じなかったの。下士官、特に若い下士官にとって、将来の陸軍大将や参謀総長を目指す野心というのは非常に重要な動機で、その道が徐々に閉ざされていく下士官コースの人気は必然的に低落していった。しかし、
帝国陸軍としても下士官志望者が減ったらシンプルに困るので、将校に出世できるという特典以外の特典を用意して踏ん張った。どんな特典を用意したの？下士官を満期勤め上げると、電信局員や鉄道員、あるいは東大の理員などに就職を斡旋してくれるという特典だ。陸軍省が下士官の再就職問題に頭を悩ませている様子が見えてくるようだね。効果はあったの？それほどなかった。電信局員や鉄道員に斡旋してくれるとは言っても、幹部クラスに斡旋してくれるわけでは当然なく、俸給もパッとしない再就職の斡旋だったようで、陸軍共同団や下士官の志望者は順調に減少していった。さらに時代が進み、明治19年に改正された陸軍武官進級条例では、それまで学術能力等の要件をクリアできれば、上司の抜擢により下士官から将校になれた制度が非常に限定的な制度に改正され、事実上その道は廃止されてしまった。なんで出世というインセンティブをあえてそぐような改正をしたの？明治陸軍の膨張が一服して、下士官や将校が余剰気味になったのではないかと思われる。帝国陸軍の建前上の理由としては、陸軍将校の品位を重くすることは禁用であり、学術を収めていなければ品位を備えることはできないから、陸軍士官学校卒業生に将位を任官させるべきとする理由だった。学術と並んで現場の知識も大事ではないかと思うのは自分だけだろうか。さらに、陸軍共同団の地位も低下の一途をたどる。従来、下士官の供給源は、主に一般の志願者から選抜されて入団する陸軍共同団と、抜擢により下士官となる兵卒の二大供給源があったが、帝国陸軍は下士官の供給源として、陸軍共同団を徐々に傍系とし、兵卒から抜擢するのを主流としていった。兵卒ということは徴兵で陸軍に来た人だと思うけど、それはつまり徴兵出身の下士官と、志願の共同団出身の下士官とがいるわけで、陸軍は徴兵出身の下士官に重きを置くようになったということ。徴兵出身の下士官と比較して、陸軍共同団出身の下士官のキャラクターは特徴的だったらしく、いわく、共同団出身の下士官は野望を置く軍にとって制御が容易ならざる傾向にあり、とされていたので、将校にとって扱いにくい下士官もいたと想像される。他方で、学術優秀に知的品の高潔なりとも評価されているけどね。しかし、野心と自信に満ちた陸軍共同団出身の下士官は、徴兵出身の下士官を圧迫することも多く、両者の関係は円満を欠いたそうだ。そんな陸軍共同団だったが、予算や下士官定員の関係で、明治32年、ひっそりと役割を終えて廃止と相なった。これにより下士官を経由して将校になるという道はほぼ閉ざされ、特務総長という巡視官階級が設けられるなどの代償措置もあったが、明治初期のように、野心あふれる青年らが下士官としての猛訓練に耐えながら、未来の陸軍大将を夢見た時代が再び訪れることはなかった。ただし、共同団廃止により下士官の質低下が顕著となったため、陸軍は新たに歩兵科の下士官候補者を養成するための陸軍共同学校を設置。ここから優秀な下士官が多く巣立ち、中には陸軍中野学校に入学して秀逸な謀略工作を展開する下士官も誕生することとなる。さて、下士官の解説をしてきたが、大日本帝国陸軍の軍人を中心にした本チャンネルのメンバーシップのご紹介です。メンバーシップって何を得られるの？画面にあるバッジの使用、メンバー限定の動画が視聴できるなどの特典があります。動画はアップ主が一般公開を躊躇するマニアックなものを今後もアップしていく予定です。ちなみに、最近メンバー限定にアップしている動画は、兵卒の教育に苦悩する陸軍将校たち、大本営情報参謀堀映像、マッカーサーとの対決、陸軍の情報謀略秘密資金、機密費、電撃陸軍大臣と呼ばれた男、東条英機、商社マンになった大本営参謀、瀬島雄三、大日本帝国海軍、大陸と洋爆撃作戦、戦時下の支配関係、軍部と官僚の攻防、東条英機、派閥構想編、鈴木貫太郎、魚雷の攻防日清戦争編、東条英機、左遷編、軍事参議院、
天皇の軍事顧問集団、笑顔の軍人宰相桂太郎などです。直近の動画は、大日本帝国陸軍において徴兵制によりあらゆる国民階層の兵卒たちが軍隊に集結し、この兵卒たちは教育レベルがバラバラであるにもかかわらず、どうやって統一的な軍人精神を教え込むのか、皇室に対する忠誠心というややもすれば観念論となる理念をどうやって理解してもらうのか、陸軍将校たちがあらゆる方法を試行錯誤して苦悩しもがく様子を解説しております。兵卒教育はビンタだけじゃなかったんだね。詳しくは画面下の概要欄にある、メンバーになる、というボタンを押しますと詳しい紹介動画を見ることができます。ちなみにボタンを押してもすぐメンバーに申し込むことにはならず、紹介動画が流れるのみですのでご安心ください。また、概要欄の URL をクリックしても紹介動画を見ることができます。ここまで見てくれた人、ありがとう。秋田号を引き続きご愛顧ください。